あのさ、高木さん。何今の。くしゃみ。噂でもされてるのかな。からかいすぎって言われてるんじゃないの？私西方しかからかわないよ。あれなんか赤くなってる？高木さんめ。高木さんのくしゃみってちょっと変だよね。そう？どこら辺が？いや、どこら辺がって、高木さんに聞く一言を。可愛らしいしか出てこない。ん？ごめん、やっぱりなしで。聞かせてほしいな。いや、それは。誰かが私たちの噂話してるのかな。なんでMaking the mother of all omelets, Sir Jack. Cast bread over every egg. I will